崎県全域で今日は曇り時々晴れ。壱岐対馬ではところにより昼過ぎから夜。静かに撮ってる。撮りました。お、同じ？私よりなんかすごいね。おお。霞屋に撮りました。頑張れ。すごい格好でやってんだ。なんかでかいのいるぞ。なんかすごいぞ。何これ。でかっ。毒だって。ダメじゃん。めっちゃでかっ。じゃあ食べられないやつなんですね。やめよう。リリースだね。めっちゃでかいけどね。ちゃっかり囲ってた。すごい。本当に歌ですか？すごい。